リミリミリミ起きて。ほら今日は誕生日だよ。知らんリミ起こして。チロン、チロン、起きた、誕生日。リミおはよう。今日はリミのお誕生日だね。本当起きてそのままですけど。今日学校休む。休みません。学校行きます。大丈夫。休みません。はい、じゃあご飯食べるよ。はい。ということで、ね、今日の朝ごはんはこちらです。ね、こちらは、卵焼きだけ私が作りました。はい。本当はパンも作りたかったんだけど時間がという。ゆーちゃんご飯ですよ。リミ起きて。あとリミちゃんには今回リミちゃんが好きなコーヒーを用意しました。これ飲みたいって言ってたから。それなんか眠さがなんか混ざってますね。いただきます。いただきます。うん、今日は誕生日だね。どうです、10歳、あ、9歳。時間なし。今日からまたちょっと9歳、1歳経ったから。今日はあのね、リミ今日から9歳なんだ。あ、そっか。弱歳の9歳だから臭いの。なんで言っちゃうの。ただつけたかっただけでしょ、なっちゃう。うん、私去年天才だったんだ。うん、そうだね。天才。うん。8歳は野菜か。ああ、そうだね。結局11歳は何だったの？天王祭。天王祭。天才。天才。え、なんだろうね。ね、なんだろうね。11ってなんだろう。うん。わからん。はい。はい。はい、ということでね。食べていきたいと思います。はい、はい、リミちゃん今日誕生日ですけども、平日なのでね、普通に学校にね行きます。あ、休みたい休みたいって言ってるけど、今日もしだ12位だ。噂早く行っていきたいと思います。はい、今日リミちゃん学校休んだら先生に対して確信犯だよ。リミちゃん今日誕生日だから休んでるって、撮影してる、生放送してるってなっちゃう。そうだよ、生放送してたら、え、今日学校いなかったよねってなっちゃうよ。あら、元気そうじゃないってなっちゃうよ。校長先生も見てるからね。はい、じゃあ頑張って元気に登校しましょう。はい。大丈夫、二人とも放心状態。次やばい、早く、テキパキ動かないと、もう次噛み合って、その後に歯磨きして、あ、次行けばいい。リミちゃんほら、ママ次はどうした、誕生日のキューちゃん。ママコーヒーくさい。コーヒー飲んだ。はい、次チロンはいない。チロン、君、髪の毛。そうだ、やらなきゃ、時間が。ドア、どう、髪の毛、髪がいた。うん、髪の毛やった。何、ネズミ。はい、いらっしゃい、頑張ってね。しーちゃん先行ってるな。なんで。強気だね、9歳は。本当、じゃあ先行ってていいよ。ダメだ、一緒に行きない。はい、じゃあね。バイバイ。おかえり。すごいマスク。暑い？暑い。でも今日何も面白い。
カリャンカリャンカリャンボイボイボイかわいいボイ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 おなかおなかおなかペコペコおなかペコペコだね。はい、じゃあしほちゃんお願いします。はい、あ、ね、おしほはこんな感じです。早く食べるもん。いい？しほちゃんがね、おかゆ作ってくれました。あと卵焼きハートなんだよ、見た？卵焼きハート。かわいいでしょ。かわいい。今日はね、りみちゃんの好きなもの盛りです。りみが何食べたいって言ったら、ツナご飯とイカリご飯って言うから、いい、食べて、うん、いただきます。なので、そのご飯の中にはツナが入ってます。で、しほちゃんも同じ。しほの卵焼きの量見てください。すごいでしょ。もりもりです。その代わりコーンがないんですよ。そう、しほちゃんコーンあんま好きじゃなくて。ですね、だから卵焼きを。しほちゃんのはこっちです。はい。あ、おいしい。おいしい？おいしい、よかった。お、みみちゃんすごい勢いで食べてます。うん、うん。はい、じゃあこれね、スプーンだけ。はい。お、すごいです。みみちゃんの勢いが止まりません。うんうん、お肉もおいしい。お肉柔らかい？あ、うん、おいしい。ちょっとね、りみちゃんいい肉を買いました今日は、りみちゃんのために。どう？おいしい？うん、うん、おいしい。あ、うん、何してんの？固めのお肉かと思ったんだけど、結構柔らかい。だって、いい肉ですから。そっか。いつも買わないようなお肉。うん。たくさんの200円。たまんです。ねえ、くつろぎすぎじゃない？誕生日だからってねえ。ねえ、りみ、あのお友達からLINE が来てるの。ママの携帯だけど。犬だ、犬。犬になっちゃった。ママのバーバになってる。ママのバーバ。ああ、ママがさっきバーバと電話したから。見える？わかる、やり方。うん。はい、宿題です。ママミーヤ。ママミーヤ。すごいね、シロン。おめでとう言ってんの？言ってるの。おめでとう。すごい、今日は一段と激しいね、シロン。分かってんじゃない、誕生日って。すごいね、ちら。リミのこと大好きなの。上とか言わないの。ちら。いや。一仕事終えたぞ。エッチじゃない。ピ俺の触れが。ダルモのコーヒー、朝の残り。残りじゃない、朝残したやつでしょ。朝から飲めないって言ってたじゃん。うん、言ってた。はい、ということで今からある撮影をします。はい、はい、はい。あれ、今着替えじゃない？リミ、後で着替えます。この撮影終わったら。ちょっと、着替えました。ちょっと、おしとやかにだよ。やだ。もう、しーちゃんの好みで選びましたので。やだやだ。しーちゃんの好みなんですよ。リミに似合うの買ってきて。
ミミちゃんにも似合う。ちょっと大きいんです、ミミちゃんには。誕生日の帽子とか、誕生日のメガネとか買ってきて。誕生日のメガネ？あ、ミミそれ好き。誕生日のメガネ。